SNS で学んだ月始めお掃除ルーティーン。まずはキッチンのスポンジを交換する。そのスポンジを使ってお風呂のフィルターを掃除します。豚まらをかけて軽くこすったらこんなに綺麗になった。次、歯ブラシの交換。月始めにやると決めておくと忘れない。次は洗濯機。外せるパーツをすべて外してフィルターのゴミを取ったら豚まらで洗っていく。交換した歯ブラシとスポンジを使うと便利。本体はホームリセット。二度拭きいらずのホームリセットで拭いておくと綺麗になるし除菌もできる。下手くそにはクリーナーを入れて当洗浄コースで回すだけ。最後に防カビ用のマステを張り替えてフィルターも交換したら完了。次回月始めのキッチンリセット。